最近自分のいびきで起きることはありませんか？パートナーにいびきがうるさいと言われ、いろいろ試してみたけど効果がない。いびきに悩んでいる方、このスノアサークルを試してほしい。使い方は簡単。顎の下に専用のシールを貼り付けて本体を取り付けるだけ。寝ていると筋肉が緩んで気道が狭くなり、細くなった気道を空気が通る際の乱気流でいびきが発生します。そのいびきをスノアサークルが検知して本体から中周波 EMA を発信。緩んだ気道を引き締め、呼吸のしやすい状態に戻してくれます。使えば使うほど AI が学習し、通常の呼吸といびきを識別してあなたに最適化したケアを行います。アプリで自分の睡眠状況も把握できて、いびき1623回？自分はいびきをしてないと思っている方、本当はすごいことになっているかも。いびきに悩んでいる方、一度お試しあれ。クラウドファンディング実施中。スノアサークルで検索。